隊員の姿が。事件が起きたのは午前11時過ぎ。巡回中の警察官が車に乗った不審な男を職務質問しました。それがあちらのシルバーの車です。今も駐車場に止まったままです。車の運転席に東南アジア系の男。警察官が職務質問したところ、男は車から降り逃走したという。警察官は男を追跡。男のものだろうか、近くの畑には足跡が残されていた。そして職務質問をした駐車場から東に100メートルほどの坂田西公民館付近で男に追いついたという。この辺りで男に追いついた警察官は再び話を聞き始めました。しかし男は抵抗。逮捕しようと左手首に手錠をかけたところ、男はさらに抵抗、再び逃走したという。男は年齢30歳くらい、身長は160センチほどで、逃走の際もみ合いとなり、上半身は裸で、左胸には入れ墨が、そして黒いズボンに裸足だという。逃走する男を目撃した人は、キッチンの前を影がね通ったのは分かったので、夫かなと思って開けたら夫じゃなくって、その裸で、スパッツみたいなのを履いている男の人がいたの。なんでこんなところにいるんだろうと思って声かけたら、なんとかなんとかって、でも日本語じゃなかった。そして午後5時前、逃走している男と似た男の目撃情報が寄せられた。似た男の目撃情報があったのは、大泉町の現場からおよそ6キロ離れた群馬県太田市にある団地。男が座っていた場所に案内してもらった。ここにこう座ってました。こういう感じでしょ。座って、はい、あぐらかいて。不思議に思ったのは、なんで今日暑かねえのに寒いのに上着てねえんだろうなって。警察官が駆けつけたが、発見には至っていない。警察は男の行方を追っている。それでは事件が発生した群馬県大泉町の大泉警察署から捜査の最新情報を伝えてもらいます。松本さん。はい、逃走からおよそ12時間経った今も男の身柄は確保されていません。こちらは現在の大泉町の様子です。町には明かりが多く灯っていて、男が逃げていることで地域の住民は不安な一夜を過ごしています。そして男と一緒に車に乗っていた女性について新しい情報が入っています。車の後部座席に乗っていたのは22歳、21歳、20歳のベトナム人女性3人だということです。この女性らと男との関係性は明らかになっていませんが、女性たちは任意の事情聴取に対して、男は30歳ぐらいのベトナム人だと説明しているということです。また付近の住民によりますと、警察は男と見られる顔写真を見せながら聞き込み捜査を続けているということです。警察はこの後も夜を徹して捜索を続ける方針です。以上、中継でした。次です。世界的ジャズトランペッター日野照正氏。